ハッチ、あんたミルク狙ってるでしょ。くるくる。これごまちゃんよだから。ごまちゃんの。あ、ハッチ、あんたミルク狙ってるでしょ。おやつおやつ。どうしようかな。食べる。これごまちゃん。これね。ほら。買ってきたよ。これ犬よ。これ踏んなくていいのか。お。結構飲んでいいんだ。